帰ってきました。はい、お疲れ様でした。お疲れ様です。さあ、さあ本日の釣果はこちら。はい、じゃあもう入りきれてない。この一匹から数貫しか取れないイカの真ん中の真ん中を使って、はい、今日は超スペシャル。ゴンちゃんね、まだ言ってないですから ね、 言ってないね。これらを使って創作超高級お寿司を作ってみようと思います。はい、ゴンちゃんには他の内緒にして完成の時に他の。そうですね。ゴンちゃん、はい、メモリア釣ったね。はい、釣りましたね。釣ったね、はい、僕も釣りました。キラップメモリアの何にふさわしい料理を作りたいと。テーマはそこでございます。はい、ということで作りましょうか。はい、はい、レッツブラバーイ。なんでやろうか迷いました。一瞬こうしてあするかと思って。はい、じゃあさばきますよ。はい、お願いします。オリカ立派なやつ。立派ですね。貝の部分取るね。はい。ビートン。真ん中の真ん中きますね。行くわ。まず1枚。めちゃめちゃ贅沢。うい、おい、完成じゃない。はい、じゃあ真ん中の真ん中です。これが真ん中の真ん中イカ。真ん中の真ん中ばい。いかのあんだけあったの真ん中です。そうですよ、もう真ん中の真ん中以外こっちですからね。そうですよ。これをさらに甘みを増すように。うわ、柔らかい。うわ、あのとことんば追求した一貫。今回食まあもう普通の握りサイズにしますか。うわ、これ何貫取れるの。これちょっとしか取れない。そうだよ、3貫、4貫、5貫、6貫アメリカから6貫、7貫正確に言うと7貫。もうネタ完成こいで。もうぶっちゃけた話、今日3種類作るじゃないですか、うん、2貫ずつしか作れないですよ。そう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 、そうだよ。1貫いくらになるかも。そうだ。ご飯が炊けたみたいなんで。そう熱いっすよ。熱いっすよ。はい、いやいいよ。絶対熱い。ちょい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 、シャリズ。これ6貫しか作らんときは怖い。2合炊きましたね。2合炊いたね。1合でもよかったくらいですね。6貫しか長けんね。これで冷まします。その隙に次の工程が開始するわけですけども、いちさん次の工程って言ったらもう主役が登場、主役はイカか。あのくれぐれもお間違えるないように。そうですね、主役はイカちゃんですございますよ。こんだけになっちゃった、こんだけになっちゃった。たその中に入ってるわけですね。イカの握りったら普通でしょ。はい、ちょっと工夫してみようと。はい、イカの真ん中の真ん中、普通のイカとは違うんですよ。とろけてくれるんですよこれ。はい、溶けるからこそできる技。まずはサーモンブロック。はい、サーモン来た。その上にイクラ。あ、イクラ。うわ、イカサーモンイクラでまず1貫目。うわ、これは美味しそうだ。やばいですよ。これはもう絶対合いますね。はい、絶対合うと思いますけどね、はい、
次がですね、カニ美味しそうでしょ。あ、カニ、カニとイカだけだとちょっとパンチが足りないと思いまして、はい、カニ味噌、まさかのカニ味噌が乗るすごいな。イカ、カニ、カニ味噌でいったんです次がエビ、エビプラス、はい、ウニ。はあ、この粒ウニ。はい、このような食材は全て森永で買えますエビだけじゃ仕込んできます。あ、そうか、もうほとんどあとはもうおそば、また握った終わり。そうですね、エビは股間状態握ったこの中きおいさを不安かとけどさ。うわー、すごいな。かー、きたー。最後のここ残しとくべきだよな。あ、何個もきますか。一人一回よ。一人一回ってことはイカも9枚必要なんですけどね。メモリアルつったあなたたちが食べる。いや、そりゃいかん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 ですよ、よそりゃダメダメダメ。ゴンちゃんとバカしたですよ。ここにじゃあ2人分盛り付けます、はい、それで、あと切れ端のもう一個あったろ。はい、こいつはもらおうかな、一人前分で。あ、2人でいくやん。あ、2つ食べられる。もう握れるわけですね。そうですね。めた、うわ、めちゃめちゃ美味しそうだ。ちゃんと背頭取って、はい、これで完成。サーモンのトロの部分やけんね、これ。もうわざわざいい部分を選んで買ってきましたからね。そうそうかじゃあまずは、まあ、ここ思いつくであろうサーモン、サーモン、この上にイカサーモン。あ、ちょっと透けてる、透けてるよ。うわ、まずは一本、うわ、すごい、ちょっと透けてる。やばかね。ここに出た。あ、うわ、クラちゃん落ちないで、落ちない、落ちちゃった。うわ、すげえ。いいことでございます。ことですね、これ。綺麗。あ次のターン、カニターン。これはどうなんでしょうね。イカタンが乗せて、ほら、これ来てますね。縦だの横だの、うわ、上から下から、すごっ。うわ、カニ、イカ、すごっ。カニ味噌の巻き、ほら、おい、2種類目やばい、これ、これすげえな。はい、じゃあ次、イカ、イカ、イカ、出た出た出た、イカをここに入れ込んで、エビにシャリを入れ込んではみださんとばかりの勢いのイカ、イカじゃない、エビ、エビにイカタンがまた横乗りしてくる。うわ、この上に乗るのはウニタンです。すごい、今日すごい。うわ、すごっ。わっ、わぁ、完成。はい、真ん中の真ん中の部分、私が美味しいと思う食材でマッチングしていました。はい、コラボレーションでございます。はい、完成、完成。ゴンちゃんを呼んでください。わかりました、ちょっと行くわ。はい、せーの、ドーン。うわー、すげー、エビ、やばかろ。イカの真ん中の真ん 中、カニ味噌、カニ味噌、エビ、エビ、イカの真ん中、ウニ、サーモン、イカの真ん中、イクラ。うわー、わずか7貫しか取れませんでしたなので俺はイカがちょっと入ってないやつなんで、これ、あ、なるほどなるほど、一応作ったんですね。これ食べてくれよ食べましょう、食べよう、はいはいはい、じゃあセットして食べましょう。はい、じゃあいただきましょう。はい、ガチョ、いただきます。いただきます。どれからいきますか。サーモン。サーモン。ほら、美味しさ逆やけど。はい。じゃあ行くよ。はい。さあ真ん中の真ん中。食べてみたかった。いただきます。いただきます。うん。やっぱり甘い。とことん甘いですね。どっちかというとサーモンのが先になくなって後からイカを楽しむっていう形になるかな。うん、まあね、はい、順番的にそうなるとね、イカのちょっと思ったよりも残ったね。そうですね、もっと薄く切らんばとかな。いくら入るのかね、パンチの効いとんね、ちょっとね。そうそうね、いただきますか。わー、どっち行こうかな。カニ行きましょうかね。カニイカ、こっちの方がいいか。うん、いただきます。いただきます。
溶けた。うまい。あのカニ味噌が意外とイカと合うんすね。あ、ほんと。その香りとイカのあの甘さが結構マッチしてて、後からそれに似たカニカマが来るんですよ。やっぱり、まあ、カニとカニ味噌なんで合わないわけはないんですけども、めちゃめちゃ美味しいですね。イカがさっきより薄かったんでめっちゃ溶けたっていうのは分かりました。うん、うん、厚みはやっぱりそっちが厚み、ね、はい。さあ、エビいこうか。うわ、味噌の出てきてる。うわ、味噌も一緒に飲むんですか。うん、いただくよ。ちょっと臭いよ。ちょっと臭い。あ、ちょっとみんな行っちゃった。みんな行っちゃった。うん、うまい、うまい。でもなんか忙しい。うん、あのね、ウニの味わいのボンって食ったよ。うん、甘みと一緒にイカの甘みの後ろから落ちてきた。うん、このエビの味噌なんか意外と感想ですね。これうまか。うまい、ね、これ味噌もうまかけど、ウニ合うな。ウニのあのウニが、このエビ自体も甘かったから、やっぱ甘いものと合うんですね。うん、まあね、一回さっぱりしとるやん。はい、濃厚なやつが合うことなかった。キャビアとか肝とか濃厚なやつが合うと思う。いや、これ贅沢だった。ったメモリにはやるね。本当ですね。キロアップ、おめでとうございました。ありがとうございました。でもゴンちゃんね、1.5 キロですからね。いや、いつも1キロ多いですね。ちっちゃかったよ、ちっちゃかった。ちょっと待って、それはひどい。それはひどい。でも、500グラムの差はでかい。今日は久しぶりに、ユウさんと船長の上に。はい。中心50。すごーい。あ、乗った？乗ったかも。すごい。乗っついたやろ？はい。いいよー。1、1、1!